魔法の言葉。本当の幸せは遠くにあるのではなく、日常の中にこそあり、失って初めてその大切さに気づく。クリスマスの夜、貧しい木こりの家に住むチルチルとミチルという兄弟は、隣の裕福な家の窓から見える楽しそうなパーティーを羨ましがっていた。そこへ魔法使いが現れ、病気の孫娘のために青い鳥を探してほしいと兄弟に頼む。長い旅の末、兄弟は家に戻る。そこで自分たちの飼っている鳩が探していた青い鳥だったことに気づく。しかしその青い鳥は病気の女の子にあげるとたちまち色が褪せてしまう。幸福の青い鳥はいつもあなたの家の鳥かごの中にいる。今はゆっくり休もう。